斉藤隆人の1分間エクササイズ、自宅でできる簡単なエクササイズを皆さんぜひやっていきましょう。レッツチャレンジ。今回はお腹、そして体幹周りを中心に鍛えていくエクササイズになります。まず最初に四つん這いになります。肩の下に肘をついて、肩から膝のラインまで一直線になるようにします。これがノーマルポジションです。この状態から、手をついて持ち上げる、肘をつく、この動きを繰り返していきます。気をつけてほしいポイントとしては、腰を反らないように、あくまでノーマルポジションを中心に考えてください。できる方は膝を外して一直線、体が一直線になるようにしてください。この状態のまま手をついて肘をついて、これを繰り返していきます。ぜひ1分間試してみてください。